葛飾市場のどうぞいやいや湯飲みに入れます。ああ、はい。ありがとう。ちょっとねマスクしとけどうすかうまい。あ、どうぞ。赤店長、今日はハンドルキーパー。ハンドルキーパー。ああ、最高です。最高です。葛飾市場帰ります。すごい人ですね。美味しかったです。利き酒は負けました。